電設計施工、環境再生に従事、水と空気の健全な循環の視点から住宅地、里山、保安林の環境保全、環境再生手法の提案、実証、使用著書にこれからの臓器の庭などがございます。本日のテーマは現代土木の限界と災害、大地環境の仕組みからメガソーラーの問題を見るです。それでは高田さん、よろしくお願いいたします。はい、はじめまして、今回のシンポジウムをお聞きさせていただきました、高田と申します。今紹介していただきました通り、私はこれまで10年間以上、特に震災が終わってから環境の再生、傷んだ環境の調査と再生、そうした活動をしてまいりました。その中でですね、今最も緊急なこととして、この緊急な、とにかく今すぐこのことに歯止めをかけなきゃいけないものとして、このメガソーラーという問題に迎えまして、それで、今回こうしたことを企画させていただきました。でですね、今回ちょっと私の方でお話しさせていただく40分という限られた時間でお話しさせていただきます。本来でしたら、1時間半から2時間ぐらいの量のですね、スライドを120枚用意しております。で、多分おそらく全部話しきれないと思いますが、それで今日、梶山先生、この後講演いただく梶山先生も30分、それから皆さん、あちこちから来ていただいた方の報告も10分ずつ、本当にタイトな時間の中でやらせていただきます。十分なことは、せっかく皆さん遠くから来られて来ていただいたにもかかわらず、十分な時間が取れないことをまずここで終わりに申し上げます。ただですね、これがスタートではなく、本当にこれからの、これがスタートじゃない、ごめんなさい、これが終わりではありません。これがスタートです。こうしたことをちゃんとみんなが共通の理解を持って共通の未来のために迎える、そのスタートとすることができるかと思います。でですね、もうちょっと前書きにしてる時間がなくなるのでお話しさせていただきます。現代土木の限界、今先ほど、お話しいただいた、さきさんからもお話がありました科学技術の限界で、私は土木、それからこの自然科学、これが専門でありますので、こうしたことを現場でずっと向かい合って再生しておりました。で、その中でですね、実際災害がどういうプロセスで起こるか、それから今回のメガソーラーの造成、これは現代技術の最先端の技術が入ってきます。それに対してどういう限界があってどういう向き合い方をしなきゃいけないのか、こうしたことをですね、きちんと僕らが分からないですね。だからそういったお話を今回させていただきます。ちょっとごめんなさい、飛ばしながらやっていきますね。で、まず僕は千葉から来ました。で、千葉ではおそらく日本で最大級のメガソーラー、この山で計画されてます。この山、今見渡す限りの山、これ全て削られます。尾根が40メートル高さ削られて、谷がですね80メートル埋められるわけです。こうした土木は多分今日来られてる方はですね、こんなのやっちゃあかんやろってもう本能的に思うことだと思うんですね。絶対ダメっていうのは思われるんです。だけどこれをですね、今の機械力、今の土木っていうのはこれを可能にしてしまいました。可能にしたというのは表面的な可能であってですね、実際永続しないものを可能とは言わない。で、そこをですね、しっかりちょっと問題の本質としてですね、今知っていただかないと、こうしたことは繰り返されてはいけないわけです。メガソーラーの問題、メガソーラーで初めてこうしたところを全部平らにするなんていうバカな発想が実際現実のものになってしまう。で、このメガソーラーが悪い、ソーラーが悪いとかそういうことじゃなくてですね、これはやっちゃいけないわけです。だから人間はこれから技術、それから機械力をですね、これからどういうふうにコントロールしなきゃいけないんです。その中には自然の法則に従って自然界、ちょっと今日これから僕の後はシビアな話になると思うんですけど、僕はちょっとマクロな自然環境のお話をさせていただきます。そうしたことをまずですね、ちょっとこうしたことをちゃんと疑問に感じる感性を持った方々にぜひ共通認識として持っていただきたいと思います。こんなのやっちゃあかんですよ、どう考えても。でですね、これ次、はい、これ削られるところです。鴨川の、ちょっと鴨川、僕の方でちょっとお話しさせていただきますけど、このね、尾根筋っていうのは、こうした木が大木になって、それで森を育てます。これはですね、
森の木が一本一本で生きてるわけじゃないんです。こうした大木がお母さんの木になって、木地のネットワークの中で全ての木々とつながって、それで養分のやり取り、それから情報のやり取りをしているということを、もう科学的にこれは明らかになっています。ブリティッシュコロンビア大学のスーザン・シマドという森林生態学者、ご存知の方もたくさんいらっしゃると思いますけど、菌糸を伝ってですね、自分の子供を識別して子供に栄養を与えて、それで育てるべき木を育てて、それで枯らすべき木を枯らして他の木の命につなげていくっていう、これ全体が一つの生命体なんですね。ですからですね、まずこのメガソーラーの問題で、よく森林率 40% も残すから保全してるんだっていう、こういう業者の説明がよくあります。でこれはですね、パンセットという考え方というのはですね、昔だったら尾根筋とか種筋とかですね、環境の要をしっかりと残して道を通すにもこんな大木があったらこれ切るわけにいかないだろう、その脇を通してそこに祠を置いてよけた、そういうきめ細かなもう自然に対する本能的にこれやっちゃあかんやろっていうのは分かったと思うんですね。そうしたことを一律にこうやって、僕ら実際計画するときにも見ない、そこの環境パーセンテージこれだけ残してるのがいいんだって言いながらやってしまう今のあり方自体の問題です。これはですね、いい悪いの問題じゃなくて、もうあり方自体、考え方自体の問題、こうしたことがたくさんあるわけですね。はい。で、ごめんなさい、ちょっとこれ使い方がよくわかんない。で、まずですね、この現代道具の問題、それから壊れていくことに対して、今ですね、もう各自本当にそれぞれでやってはいけないことがこれから実際残念ながらもうどんどんできてしまう、これを止めるのは非常に厳しい状況だと認識してます。でその中でですね、やらなきゃいけないこと、僕らはこうした場所をですね、どれだけ環境が変わってくるかっていうのをしっかり示していかなきゃいけないと思うんですね。でその示すのは今までの事業アセスの基準やですね、自然科学の範疇、あるいはで考えたってダメなわけなんです。それだったら一つ一つ対策されちゃう。もっと自然はつながって広範囲に影響を与える、その因果関係が複雑に絡み合って広範囲に変わっていくっていうことを、それをよく知ってですね、ちゃんと僕ら一つ一つ記録していくっていうのがすごく大事なことです。環境の変化はあっという間に分かります。まず数ヶ月でこの植生も変わってきて、それからいろんなことが変わってくるんですね。でここをちょっと僕今鴨川とにかくなんとか止めたいと思いつつ、もうこの始まる前から今調査を始めてます。でこの調査の仕方についてもですね、ぜひ皆さん知っていただきたい。そういう専門家じゃなくていいんです。僕らのちゃんと自然を見る感覚をちゃんと育てて、変化を見るポイントさえ分かれば誰でも見えてきます。でこうしたことをちゃんと記録していく、それを集めるというのはこれからのこの今の土木の限界を超えていってこの問題に乗り越えていく上でとても大事なことだと思うんですね。はい、ちょっとそれを軽く説明します。で今ちょっとこの上にですね園庭ができて調整池になります。なる予定です。でそこの今この川ですね、この川が上にキラキラしてるでしょ、この艶と、それから川底の湧き出しが点々とあればですね、これ川っていうのは見えてる部分に川が流れてるわけじゃないんです。何度も汚れてはまた地下水の湧き出しがあって、この下にたくさんのもう100倍以上の水が流れてるわけですね。でそれが湧き出して、また湧き出した水は清冽な力があるんです。それがまた水の力を再生してですね、また流れていく、その繰り返しなんです。でこの湧き出しを止めてしまうのが大きなこの淡水上重量物、それが園庭であったり調整池であったりで、そうしたことの問題っていうのは下流だけでなく上流にも広範囲に影響を与えます。これは僕はたくさんデータ持ってます。こうしたことをですね、ちゃんとみんなが本当にこう使用前からどう変わったっていうのをちゃんと知っていただき把握していただきたいなと思うんですけど、悪いところで例えばその前よくごめんなさい、ちょっとこれ晴れてる時、今この上に調整器ができるんですけど、それで雨の時、それでもうすでにですね、いろんな要因で川が死んでるところが多いわけなんですけど、それでも上流部に行けばかろうじて生きてる。でこれが豪雨の後の水のこの変化です。これもしっかり調査する時はそのいい時の状態だけじゃなくて、いい時はこんなに悪くなったんだよじゃなくて、やっぱりちゃんと冷静に取っていかなきゃいけないんですね。だから両方ちょっと天候に応じて取って、でこれはですね、この2割ぐらいですね、これあとこれから上に調整器ができて森林の機能が落ちる。そうなると雨の日の浄水量が確実に増えます。それからあと石の滑り、この苔がまず減って、要するに側面川底からの湧き出しが減るわけですね。だからそれが大きな問題になるっていうのはまたちょっと後で
あんまり今の土木や科学の世界で変えられてない大きな問題があるわけですね。自然環境の生きるを止めてしまう。今40年前50年前に比べて川の魚なんて全然いないですよね。海もそう。だからこういったことが何が招いてきたかっていうこと、これ全体を考えていかないといけない。それがもう最たるものがこのメガソーラーの問題ですね。実際歩いててあんなにいい谷筋でもですね、こんな悪いところもあるんです。悪いところっていうのはもう森林が後退して藪になっている状態で、こういうところって大体上に何か林道があって、林道何かその人工的な要因が必ずあるわけですね。でそういう箇所もちゃんと記録して、どうしたいいとこ答えてね、こういうってことですね。でこの赤みの落ちた鉄分が分解されずに酸化するこれはバクテリアに異常反応です。鉄バクテリアという土壌中の鉄分を酸化させていく水バクテリアが上増殖してくると、こうしてよく用水路の際からとかですね、ダムのこう水抜き口から赤い水が出てる見られると思うんですけど、これはですね、鉄分が多い、鉄分が出てるとかじゃなくて、土壌環境の微生物環境のこのバランスの崩壊になるんですね。こうしたことがどんどん増えていきます。ただこれもちゃんと理由を知って、こういったことで変化をちゃんと取っていく。これがカリウムで、それで実際これはですね、その鴨川の清流沿いにはこれ有料道路なんですけど、有料道路の領域の横断側溝から水がこうやって垂れ流しになったり、だからこういうところたくさんあるんです。今日先ほど八ヶ岳の、大きな土石流がこの間の台風であって、そこを朝方8時に行って見てきたんですけど、もう自然を一夜にして人間が何十億かけて作った地形を一夜で変えて川を作ってしまう。これ後でもちょっと出しますけど、その原因がですね、やっぱりこうした一つ一つ谷筋を痛めてしまう。谷筋にこの泥水、力のない表層の水を浄化されない、地面から湧き出してきた水は力のある水です。浄化する力を持っている。だけどそれがない水をこうやって垂れ流すことでどんどん川が泥詰まりしていって下からの湧き出しを止めていくわけですね。そうしたところは周りが荒れていって、こういったところが崩壊の原因になるわけですね。こうしたこともちゃんと知っていかなきゃいけない。これ一般の道具の世界でこういう解説はされないですから、ただ真実はこういうことですから、それをちゃんとで、それからですね、悪いどんどん急激な変化でまず起こることっていうのはこの過小低下現象っていうんですけど、実際この川岸がですね、土壌の構造を保てずに崩壊していく。よくこういうのありますよね。ダムや人工構造物を作った橋を架けた橋桁がコンクリートで川底をこう重量をかけてしまった後、その前後でこういったことが起こります。だからこうしたこともすぐは起こってきます。今回ソーラーでかつて必ずこの調整器を作ります。それからそれの水を処理しないといけない。でその水は山から出てきた水をろ過して流すから何にも問題ないって説明がなりますけど、何にも問題ないんじゃないんです。成分は関係ないです。その地面の中を通ってきた水と表層を流れている水はもう力が全く違う。命を養う力がないわけですね。でこうしたことをちゃんとちゃんと結果に出ますから、自然からすぐに反応してきます。これをちゃんと知ってほしいです。今日ちょっと説明しきれないのであらかじめ言っておきますけど、いろんな地域で活動されていると思います。僕も全国でこうしたことを伝えに全国を行脚してます。もう去年も一昨年も何十回となんかあちこちに行って実際現場を案内して現場でこういうことを説明したり講演したりして回ってます。ぜひこれからですね、特に各地域でこういう生活の問題、メガソーラーの問題に向き合っている方、もうぜひまた必要があれば説明に伺いますので、その時はちょっとまた声をかけてください。ぜひ知っていただかなきゃいけないことだと思うんですね。はい。で、こういう、あとよくこの崩れ箇所、崩れるのも岩盤が崩れていく崩壊も、これ、火事の泥詰まりから起こっていることが多いわけですね。岩の中の水と空気の流れが滞るとこういうことが起こります。で、これがやっぱり崩壊したところですけど、岩がこうカラカラに乾いてるんですよ。苔が剥がれてる。でこういうところに大木、これでっかい木の根っこなんですけど、大木がポトッと落ちた。だから岩の上に生えてる木は危険だ。それで根っこを見たら岩の周りにしか生えてない、一面本当に根っこ浅いんだなってよく言われますけど、そうじゃないんです。本当は木っていうのはこの岩盤が呼吸していれば岩盤の中にしっかり根っこが入っているわけですね。で岩盤を使うわけです。それでこれ太い根っこが入ってこの中でどうなってるかっていうと、もう細い無数の細い根っこに分かれて石の亀裂の中に入っているわけです。それで帰っていってまた大きい隙間があったらそこでまた太いのが出てくるんですよ。根っこはこういうよく見る要するに人間の手足があってこういう形してるってそういうもんじゃないです。この場所によって変幻自在に変えていくのがこのあれであって、それでこれの条件はですね、ただ
この岩盤の中に水と空気がちゃんと滞りなく通って、初めて呼吸してて初めて起こることなんですね。それ岩盤の上でもこうやって根っこが生き物のようにこうどんどん成長して伸びていく。でもこれがですね、中のこの要するに例えば川底が泥詰まりして停滞すると、この岩の中の水と空気が動かなくなる。そうなるとどうなるかって言ったら、こうしたらみんな枯れていくんですね。で、苔はあっという間になくなって砂ぼこりっぽくなる。これもすぐ分かります。で、その挙句の果てに必ずそれまで張り付いてた木や岩がボロボロ落ちています。で、これがまずすぐに分かる崩壊なんですね。で、こうしたことを見ていくと、どういうふうに変化が起こるのか、これでいいんじゃないかっていうことはしっかり説明できると思うんですね。はい。こんな岩のちょっと説明。それで、そういう岩場をですね、全部取ってこうやって剥ぎ取ってしまうのがこのメガソーラーの問題です。メガソーラーって言ってはちょっと僕は語弊があると思うんですけど、ソーラー自体を僕は否定するっていうか、そこの問題と別に否定するわけじゃない。そこの問題と別にしなきゃいけない。この大規模な地形を築いて取り返しをつかない。要するに1000年経っても万年経っても戻ってこない環境を作ってしまうってこと自体に私たち気づかなきゃいけないし、そこの問題の本質をちゃんと分けて考えなきゃいけないわけですね、と思ってます。これは小規模なソーラーも非常にグロテスクで見にくい、それからいろんな問題がはっきりと大事に分かる。でもそれとこれは別なんです。地形をこうやって一旦山の環境の要で全部広範囲に平らにしてしまったら、もうそこの土地の命を養う力っていうのはもう戻ってこない。永遠に戻ってこない。1000年経とうが万年経とうが、僕らはそこでこれ今までずっと支えてきた暮らしの豊かさ全てを奪ってしまうわけで、そうしたことをちゃんとこれはやってはいけないんです。そこをちゃんと、だからこれが小規模な普通のソーラーですけど、これだけでも周りの環境って悪化するんです。まずこれだけの熱でこのパネルを使った水がジャーッと斜面に流れて、それがまた泥詰まりするわけで、地表の水溝を塞いでいっちゃうわけですね。それが結局直線の変化と地表の乾燥、それから上流部もここの水の染み込みがなくなると、ここの森もすぐに劣化しています。これはもう半年ぐらいです。半年もう見えるのは1ヶ月2ヶ月でも分かります。見方がちゃんと分かってるんですね。だけどこんなのは実際問題絶対永続しないっていう今回の問題とはちょっと違うんですけど、違うっていうか、後でちょっとそれをお話しますけど、ここ僕の今事務所の近くですけど、ソーラーができた途端にここが冠水するようになるんです。当たり前ですよね。こういったことも、対策はできるわけなんですね。現代道具の範疇で表面的な対策はできる。例えばこういうずさんな行為じゃなくて U 字工をつけてこれをちゃんと排水しますよとか問題ありませんよって言われたらしまい。ただそうしたらこんなにその個別のことに対してある程度の現代道具でできる。でもそれと問題は現代道具そのものを問題としなきゃいけないのがメガソーラーがあって、そこはちょっと違うわけです。こんなのも、いずれ崩れる。こんな崩れるわけです。直線もすぐこう荒れてくるわけです。表面がカチカチになって、これも後で説明できれば、先ほどありましたけど、これももう崩壊始まってですね、こういう小規模崩壊が始まって、ダニっていうんですけど、土壌の構造が壊れるわけですね。そうなると、もう保つものは何もない。自然はそういうところを壊そうとするわけですね。だからこんなのはいずれ続かないものです。ただ地形を壊してなければ、いずれパネルを撤去して、それで人間がもうちょっと進化して、ここをちゃんと自然環境として育てようとなった時にまた再生できる。だけど再生することは可能です。これは僕は受け負っても再生できる。だけどメガソーラーの環境を元に戻せって言われたら絶対無理なんですね。だからそこの問題はちょっと僕は分けて考えた方がいいかなと思うんですね。この山をこういうことをする技術と機械力を僕たちは持ってしまった。それをどうコントロールしなきゃいけないか。これ哲学の問題ではなくて、哲学の問題にしてはいけないです。価値観の問題にしてもいけない。これをちゃんとプロセスとして科学的に説明していかなきゃいけない。そのためにはちゃんとデータも取らなきゃいけないし、これを誰が見ても明らかな形で示していかなきゃいけないっていうのが、今大事なことだと思うんですけど、ごめんなさい、また。で、ですね、今これ、滋賀のソーラー、最初の場で、ここに諏訪湖の7分の1の、メガソーラーができます。でですね、まず皆さんに今日知っていただきたいのは、自然の地形の意味について、意味と法則について、これ確実に知っていただきたいんですけど、諏訪のこの低地の部分、ここは今町になってます。でそれで大体こういうところ中積地って言いまして、こういった山岳地帯の堆積物、土砂の堆積物がまずここに流された後に、こういうところっていうのは水が抜けにくいところですね。そういうところっていうのは地震の際に加速度がついて液状化が起こります。液状化のせいにできたのが僕らの今の国民の
約 50% が住む集積低地、面積が 10%、そこにインフラ資産の 75%、それから人口の 50%、僕らはそういう場所に住んでるっていうのをまず知らなきゃいけないわけですけど、でその安全を保ってくるのは 75% の産地なわけですね。ここを例えばですね、これのちゃんと浸透性と貯水性、これを保たなかったら、この諏訪盆地は水没します。この間よく新聞でも出ましたけど、広島で台風20号、その時に真備町が大幅に浸水して、これも日本沈没のようなもう衝撃的な映像だったと思うんですけど、あれも同じじゃないですよね。これはここに川がこっちから流れて諏訪湖に立って、でこっち天竜川にこう抜けていくわけなんですけど、ここが狭いんですよ。でこういうところを抜けていくときに、ここの雨がちゃんと保たれずにどっと押し寄せてしまったら、これ全部水没するわけですね。でこれはもう真備町の地形とそっくりです。だから今まで思ったことないようなことが起こる。それだけのもちろん雨とかいろいろあるかもしれないですけど、それだけじゃないわけですね。それを保つために僕らはこういう山をですね、長い間守り続けてるわけで、谷筋は切るな、尾根筋は切るな、それから鎮守の森をこれを設けて、この山はちょっと地域の大事な水源とかそういう具体的なものじゃなくて、命の源の要であるものを大事にしてきたんですけど、今それを忘れられてるわけですけど、はい。地形の意味、ちょっとこれ少ししっかり説明したいと、まず産地があります。それからあと川があって、この川の際にこれ段丘ができるわけですね。今ここ段丘っていうのは結構大事になって地形って安定するんです。この産地からがあって、これ鉱石台地、それからこの1000年以内の間に堆積物が鳴らされて、巨大地震のための液状化、その他で鳴らされてですね、できたのが集積低地なんですけど、その境目はがんになって初めて1000年の安定を得るわけですね。救急車だから危ないとかそういうことじゃないです。こういうところが一番かつてある意味一番安全だったんですね。こうした段丘で、こういうところは堆積物が溜まってですね、上の段と下の段の段、ここで段ができればできるほど重量によって水が動くわけです。水が動いてこういうところに抜けやすい。だからこういうところによく湧き水が湧きますね。だからよく近世以降はこういうところに人が進むわけです。で縄文時代はこの河岸段丘海岸段丘のこの上の際に住んでるんですね。それだけここが一番生産量が高くて安定している。でこれをよく見て、これちょっと私の千葉のなんですけど、これ大体地質的に一緒なので分かりやすいのでこの写真を使いました。これ谷筋ライン、今の現状ですよ。地形だけ表示すると、絶対水没するはずのこの集積低地っていうのがありまして、これはもう今まで縄文時代何回も水没してありしかして繰り返して、その中で異常化を起こして平らになった。でそれでこの見てください、この谷のライン、これ葉脈や血管なわけですね。自然界は全てがフラクタル構造、相似形と言いましてですね、水と空気がしっかり円滑に通る形を自然は作って初めて安定するわけです。だからそれが僕らが見られている血管であったり葉脈であったり根っこであったり、そうしたものの形を自然はおのずと取って、それでこの際に崖を作ってですね、空気を抜けて初めて菌糸が張って安定するわけです。でここにですね、人工構造の直線、ここには絶対直線なんかありえない。それを大きな直線を作って、これ空気を無視してやってしまったらどういうことかというとね、どういうことが起こる、こういったシワを刻んで安定するわけです。とことん深みを作って安定する。でそれがまた地形が作り変えていく、水脈の詰まりが生じるとまた谷を深めるような働きをするわけですね。これが実際川の底にはその数百倍、要するに地下水と河川水の水量を比較すると4800倍っていうデータがあるわけなんですけど、実際少なくともですね、川の底にはそれ以上の数百倍、目に見える部分だけ処理すればいいと思うんじゃないわけです。で今の土木はその目に見える部分だけ処理してやって、これで問題ありませんってやってる。数年って数十年単位はそれで問題ない。だけど長い間にはかなりそれだけ力を海底資源からの力を蓄えてしまって、いつか必ず大きな災害につながるっていうことを繰り返しているわけです。これからもますます繰り返してしまうわけですね。で要するに例えばこういう古代急峻なところに道路を通して領域を作っちゃう。そうすると自然が息が詰まったらここに谷を作るように掘るんです。だから自然地形を作るわけですね。それを僕らは土砂災害、土砂崩壊、土石流って言ってますけど、一日にして谷積みって作っちゃうわけですね。こうやって、はい、これが自然の働きで、これも完全にこのまま
もしこれで足りなかったらもう一回ここ崩す働きがあります。でもうこれで十分空気が抜けたなくなると菌糸がパッと張ってもうそこでストップするんですね。そこから千年万年の安定地形ができてくる、ね、でこれをまずちょっと自然っていうのはそうやって地形ができてくるっていうのを知っていただきたいと思います。これ今日ちょっと朝見てきたところの、富士見高原のゴルフクラブゴルフ場、長さ 1.5 キロと広大なゴルフ場なんですけど、今回っていうかここのシガソーラーメガソーラーはそれよりも大きい延長2キロっていうゴルフ場がゴルフ場じゃない作るわけです。どれだけ何十億ってかかるでしょう、その造成に。でそこにですね、これ全部芝生だったところ、こんな石なんかなかったゴルフコースです。そこに自然は一夜にして川を作っちゃう。しかもすごい清流なんですね。人が大規模な土木を駆使して、それでこれは暗渠管っていって土の中の水をちゃんと処理するためのこの有効穴の間管なんですね。これだけ念入りに張り巡らされているにもかかわらず、こんなのものともしないわけです、自然が詰まったら。だからこれが僕らこれから手がそうだで土木の技術も全てを尽くす。だから僕ら住民側が危険だとかこんなの危ないだろうってやっても、いやこういう方法をやりますから心配ありません、これは分で認められてる方法ですって、そこの現代土木の範囲で戦ってって何の意味もないんですね。だからそこをまずちょっと乗り越えていかなきゃいけない。そうじゃないと次に行けないわけですね。一日でこういう清流ができてすごく空気感が良かったですね。幸いとして実際はなかったです。でこれがずっと通った後のね空気の通る感触、だから自然はやっとほっとして息つけたと思うんですね。それだけ詰まらせてたゴルフ場が悪いことじゃありません。たまたまな造作が重なってこういうことが起きてるわけですね。自然のこういう、ね、一夜です。一夜でこの川が積まれたこれだけ人間できないんですよ絶対に。実際ここがでっかい地形の中でここが今回起きたところですけど、この辺からずっと崩れる。で崩れるっていうか、ここから流れてきた土砂がここに至ったっていうふうに説明されるけど、そうじゃないです。ここを何本もいろんな林道が渡って、それ谷筋に放流が行われてるんです。要するに道路の表面排水をそのまま放流している。だってそうせざるを得ないわけですから。ただそれをやってると谷筋がどんどん泥詰まりして弱ってくる。そこを自然はもっと深めようと、呼吸できなくなるからもっと深めようとするわけですね。だから僕らの動作が非常にで、これ広島も同じです。で大体こういうところっていうのは、僕はこういうところばっかり調べてるんですけど、必ず原因がはっきりするし、あとこういうところで山を歩いていくとですね、土壌の変化っていうのはもう明らかに分かります。もう危険だっていうのはもう全然違うんです。それもちょっと後で時間があれば説明、ちょっともう早くで、送電線ですね。送電線の周りの荒廃もひどいんですね。こういうところって、ね、送電線のあとそのメンテナンスに伴う特に山の斜面の大事なところをでこれで作業をやっていくわけですから、かなりこういうところを硬化してですね、さらにこれが水の道です。こういうところが要するに土ももう構造を保てなくなって広告が衰退してくる。でこういうところが原因になって崩壊してくるのが非常に多くて、これもそうなんですね。これ熊野町広島県で何十人か死にました。住宅地を襲ったところですけど、これもこの辺別々、あとここに建物ありますね。こういうところの排水がどうなってるか、それでまたそういう山頂部に建ててるこういう人工物によってどれだけ山が傷んでるか調べてみるとすぐ分かります。こうしたことをちゃんと見ていって、原因っていうのはそこだけが保たれればいいんじゃないっていうことをちゃんと知って、僕らはもっと進化して、メガソーラーだけじゃない、もうこれから僕らが生きていく上で自然環境と共生するっていうのはどういうことかっていうことを考える大事なきっかけにしていかなきゃいけないと思います。で実際にいい状態の土っていうのは大地の皮膚、これだけ根っこと落ち葉と絡んだ層がそれだけ40センチ50センチ堆積して、それでゆっくりそのその下にちゃんと土を守ってるわけなんですけど、そこにお熱だったら十数メートルの根っこが入ります。深さ十数メートル、それが山全体を保つわけですね。岩盤の方が岩盤の中にもしっかり入ってるわけですね。でそれが今ですね、この腐食層っていうんですけど、これが全国的に後退してですね、消えてるんです。それで実際こういうのが調査してみると分かります。どういうのが消えてるか、山の中でこういう状態、人のでどんどん大体松枯れとか奈良枯れとか放牧が枯れてくる。それ虫のせいにされますけど、そんな問題じゃない。そういうところを見ると低木も傷んでる、下草も傷んでる、それから土がダメだった。でこういうのをちゃんと調べれば問題の本質って分かってくるわけですね。はい、
で実際ちょっと土説明すると、いい状態の土ってこうふかふかのクッション状で常に湿ってる、しっとりしてる。で悪い状態になるとこう、もう要するにこの空間を保ってるのは菌糸なんですね。ちゃんと空気が抜ける状態になってズルズル状態を保って、この状態だともうドアツなんてかかんないんですね。だけどこれが水と空気が通らなくなると、この構造が全部壊れてベチャッと重量で潰されるわけですね。これが山の中で起こるわけですね。で下の方のグライダーといいまして、これはですね、特に酸欠状態になると敵が還元作用を起こしてこうやってミドル化するわけですね。こうなるとここ地がもうずーっと不等水素を作ってしまって、いつか壊れるしかない状態を作っていくんですね。まあこれちょっと今日説明するとあれなんで、こういう構造で、これ菌糸が絡んでこうやって構造を保って、であとは毛細管現象でこう水、例えば根っこが水を吸い上げると深い位置の水面からさらに水を上げてくれるわけです。だから山の本当にいい状態のところは落ち葉をめくると雨が降らなかろうがしっとりとしている。それからしっとりとした空気が上がってくる。だけど今そうじゃないところが非常に増えてるんですね。はい。はい。まあちょっと時間でどんな何かあと10分で表示されました。でもうちょっと本質の話がないのでちょっとそこに持っていきます。ですね、まあ実際これちょっともうね災害が次々に起こるので、次のずいぶん昔のことに思いますけど、阿蘇の今から2年前の阿蘇町の崩落で、これもですね実際調べてみるとですね、僕がこれ調べたんですけど、大体もう南阿蘇村にほとんど集中している。ここは活断層はこっちに通ってるんですけど、上流、ここに立野ダムの本体工事が始まって、で土砂の堆積場、それから林道、それから水力発電の導水管のこの下を通ってるわけですけど、まずこのダムの上流2キロにわたって見事に崩壊してるんですね。ただこれとの関連性というのは一切言わないんですね。ただ全部人工的、それこれゴルフ場で、この一番高いところに京大の地震研究所があるんですけど、ここボーリング調査やってて、またここも今山の緩やかな斜面なんですけど、ここで液状化が起こってるんですね。でそれがゴルフ場の中心の谷、ここの谷筋、ここも要するにさっきの暗渠で集めた力のない水がこの谷筋に流され、その中で崩壊しやすい状態ができているわけですね。でこれが、こうした一つのことの水と空気の滞りがこれだけの広範囲を与えている。だからこれが全部国交省許可出してやることです。なぜこれがこうしたことが問題視されないか、原因として人工物の問題が取り上げられないかっていうと、それを許可出しているのは行政だって国交省だって、だからそれを否定するようなことってなかなかできないわけなんですけど、できないと言いながら問題のこういう道沿いから土壌の構造崩壊が招いているわけですね。でそれに対してできることはそれでちょっと今回もう時間がないですよ。本題の説明する前に時間が終わっちゃいそうなんですけど、これ鴨川のこれできるにあたってこういうでこの土木技術一つ一つこういう技術をで作りますっていうことを言いますけど、それぞれ一つ一つがどういう問題を起こすか、土木技術そのものが起こしてくる問題と限界、できることもある、ここまではできる、でもできないこともある、それをちゃんと知らないといけない。だから例えばですね、あと造成の意味ですか、造成の意味とそうですね、事業地に伴わない環境への影響っていうのを、あと水の処理、暗渠速攻、それから調整池、あと沈下式、それから高電線と、それから霧の森ののり面の安定、こういったのも全てこの問題の本質っていうのをしっかり把握していただければと思います。まず浸透しなくなるから必ず水の道っていうのができるわけです。ここに泥水が出ます。でこれが削れてくるわけですね。ただこれを細かく取るしかないわけです。細かく取るためにこうしてU字工を張り巡らすわけです。これ巨大なU字工ですね。でこれで大雨降るとザラザラザラって流れたりして、またそこを選別してこれ繰り返すわけですけど、メンテナンスはずっと必要なんですね。で表層の保護によく例えばウッドチップ、木を伐採したウッドチップを巻くからエコですとかやりますけど、ウッドチップを巻いただってこんな呼吸しない土に巻いたって流されるだけなんですね。だから何の保護にもならないんです。でそこを流れてきた木はもともとのここにあった木を分散して巻くから成分的に変わりませんとか言うわけです。成分的に変わるのにちゃんと木が生きてて、その根っこを通って土のろ過層を通してた水とその砕いてですね巻いて、それで有機ガスをたくさん発生しているような状態ので表層もカチカチになったそこから流れている水が成分的に同じようなはずはないんですね。だからそういったことをちゃんと反応っていうかちゃんと分かってやっていかないと、こういう直線上の地形ができてくるわけですけど、これよくまずこ
普段傾斜地があって普段ここで排水を取るんです、壇上に。でもこれでも表面にガリっていうこの溝、これを作らないと土地は安定しないんですね。でもこれだけの直線ですよ。これはここの自然環境、土壌の中の環境で育たなかったんです。で今大体こういうふうに5段を取って、これが建築のそののり面安定の手法であってよくやられますけど、土壌が構造化しないと必ず、これも高速道路沿いでそれ5段で盛り土のっていうところの崩壊です。これ熊本地震ですか。震災から崩壊が起これば何台も解決にならないんですね。特にこの道沿いで、それでこういうのはここに排水、要するに地面の中の水が染み込まずに、ここで中を流れてる水が全部排水して腐っているわけですね。そうなると崩壊を起こすしかないわけです。これを自然を解消しようと働くわけですから。ただ数十年とかやっぱり持つわけですね。傾斜を緩くして表面なるべく染み込ませずに水を取るということで、ある程度は持っちゃうんです。ある程度持っちゃってるのが現代技術っていうものなんですけど、これに対して補強するのによくこういう地方的スタイルってよく盛り土でこれやるから問題ありませんとか言われるところ地域が多いと思うんですけど、こう布を挟み込んでそれでやっていくわけですけど、それがこうやって、森の中の補強でですね、こうやって布をその摩擦によって流れない、こういうポリプロピレンあるいはプラスチック製のカナメッシュだったり、いろんな化学繊維だったりするわけですけど、これでも土の構造っていうのはできないんです。でこれちょっとこれで、この間の地震、北海道のあれで、これ厚間ダム大きい被害があったりとか、厚間ダムののり面、これもロックフィルで表面は自動的に完璧にやってるところがやっぱりクラックが落ちて落ちるわけですね。完全に安全なのはありえないんですね。土がちゃんと構造ができない。だから昔の造作は完全な安全ができたわけです。これあとこういったものがあることで周りに対する影響、これちょっと本当はここを最後にお話したいところだったんですけど、ちょっとそこできない。その前に今の土木っていうのがどういうものかっていうのを説明するのに、この大規模土木の発祥っていうのは間違いなく前方後円墳で、これが直線上の人間の都合で何百メートルっていうその構造物を作って、それが1000年の森を作って安定させる、崩れない。でそれがこれもですね、要するにここが等高線を見ると白くなってますね。これ古段積みなわけなんですね。で周りの水を掘って盛った。でこれがよく現代道具のスタートって言われてるんですけど、挟むものが違うんです。ジオ的な原型でここの時にこういう藁と枝を挟むんですね。サンドイッチしていくわけです。これが有機物がサンドイッチして、それが空気が分解する過程で隙間ができて、そこに水と空気が抜けるわけです。さらに菌糸がさらに土の中に絡んで安定させていく、根っこが入る状態を作っていくわけですね。こういう状態、こうやって枝を挟んでいく。でここがコンクリートだったら必ず詰まる。でちゃんと素掘りの溝なんですね。素掘りの溝で空気がより大きい落差で抜きやすい状態を作る。だから現代土木に似てて全く違うわけです。でそこにこうやってまた斜面が安定して1000年の森ができて根っこが持っていかれる。これが本当の土木っていうのは土と木ってなります。だからこれがこうした発想が全くないままで、これは安全ですって言ったら無理に決まってるわけですね。はい、わかりました。あと3分。はい。それでこういう完璧な土木をやればやるほど周りが痛いんだけど、要するにそれだけ水と空気を止めちゃうわけですね。でここ要するに U 字工の圧力で土壌の構造が壊れて、それが周りの斜面に影響してくるわけですね。でよくこういうまたちょっと必ず工事をやるときにいろいろ水の処理はこうしますとか言っても、こういう処理をしますって言って終わりです。だけどそれをちゃんとまず処理しきれないわけなんですね。で処理しきれないんだけど、まずこの周りに流れ込まないで、これ沈下池砂を溜め込む穴を掘ってそこに水を誘導してっていうこと、これを繰り返してやっているわけですけど、またこれがですね、この川底の泥妻で作ってしまって、微泥化した層を作ってしまう。それを点々と埋め込むことをやってこの環境全体を悪化させていくわけですね。それが今のこのね、それでまた埋めちゃうわけですから、井戸を埋めるときってすごく気を使いますよね。井戸を埋めちゃいかんとか。だからあれは水脈の要だから埋めちゃいけないわけで、埋めるとしたらちゃんと層状にまた水脈に戻っていくように砂の層を入れて土の層を戻して水脈にやらなきゃいけないっていうのを昔はよく言われて、そういう竹筒で空気を抜かなきゃいけないとかそういうことをまたこうやってやってしまったらもう点々とダメになっちゃう。でそれで周辺の森林が傷んでくる。これ実際天日地のメガソーラーでこの上にメガソーラーができた途端にここにランチ森林があって、これだけの森林があるので大丈夫ですっていう説明の中でやったんだけど、全然大丈夫で、ここの森林のまず機能がすぐに衰えるわけです。そうするとここを乗り越えて土砂が常にこの田んぼを埋めるんですね。こ
こはこの田んぼの地権者の方にお願いして一緒に案内見せてもらったんですけどもう田んぼなんかできないですよね。この森林よくこの残地森林をこれだけパーセントで設けるって言ったってこれが健康に保たれない状態を作ってしまうんですね。はい。もう本当に時間がありません。それで朝鮮池とまた朝鮮池の水もこれ死んでしまうわけなんですけど、で実際こういう堰堤っていうのはよく使われるね。堰堤こういうところの水っていうのは台風なんかも増水する。でこれを見るとこの堰堤があったから助かったと思う気がしちゃいますね、人間は。だけど実際この上流の山を見るともうちょっとした雨でもう水道ができてそれで山自体はもう命を失って要するにこの構造物が作っていく呼吸の検視っていうのはすごく大きい、なるわけですね。でこれ同じように豪雨の後でも水量を保つこれがもう全く違う水の力っていうのは全く違うこういうこれ上にダムがあるんですね。そうするとこのシルト群っていうこういうクリーム色の水でこれは細かな砂がでこれがまた下流部の川底を泥詰まりさせていって稚魚の生育できない環境を作っていくで海も山も泥詰めして魚がなくなって、それでそんな話をもっとしたいと思うんですけど終了ということで今日はちょっと軽くいつも僕は延長させていただくんですけど本当にちょっとぜひまたこういう機会がありましたら僕はこれでも飛んでいきますのでぜひ皆さんのこういったことを考えるきっかけにしていただければと思います。はい、どうもありがとうございます。